皆さんこんにちは。私たちは米山流盾術みやびと申します。普段はですね、東京や横浜、小田原を中心に活動していまして、こちらの黒船祭りには初の参加となります。私たちは日本の伝統文化で盾を刀を使った立ち回りだけにとどまらず、踊りなどの要素も取り入れ、さまざまな形を通して広めていくことをモットーに活動しています。ですので、私たちの活動は写真や動画の撮影が OK です。どんどん撮影していただいて SNS 等に投稿していただけると嬉しいです。それでは引き続きみやびによる演舞お楽しみください。
これまで米山流盾術の基礎である刀を使った組手やそして傘を使った踊りなどを見ていただきました。楽しんでいただけてますでしょうか。ありがとうございます。先ほども言いました通り、私たち米山流は盾を普及する団体です。ですのでどんどん写真を撮っていただいて動画も撮っていただいて SNS 等で投稿していただけると嬉しいです。そうですね。それでは今回次ので最後の演目になります。メンバー全員での大立ち回り、そして刀を使った剣舞戦、お楽しみください。What?